ドロップップだエイリアンが来るぞあちこちに降りてきてる思ったより悪い状況だ付近は敵の降下兵によって占領されているエイリアンを排除町を奪還しようタンク到着と同時にポイント A のエイリアンを排除するポイント A に到達 攻撃する空軍が制空権を取った支援が来るぞ

ジックスザセブンが戦闘中だ。援護しろ コンバットフレームが戦闘中だ援護しろ 地球の生物とと一致することが分かったつまり怪物は地球の生き物ということになる確かにおそらく怪物ははるか未来の地球から来たもし怪物が地球の生物だとすると進化には10万年もの時間が必要なはず仮説に過ぎないが10万年後の未来は人類文明は存続していない 10万年後の未来人類はとっくに滅び去おそらく環境汚染や核戦争が原因だろうそして汚染された環境の中でいくつかの種が生き延びた進化と淘汰を繰り返し最後に怪物が勝ち残ったんだやつらは強く速く 繁殖力に優れそして汚染を浄化する力さえ持っていたこの仮説はあまりに衝撃的だクライマーが攻めてこなくとも人類は10万年以内に滅ぶくらー 今力を残していたかポイント D に集結敵を迎え撃つぞよっしゃ